皆さんこんにちは、あかりんこと吉田あかりです。まずはニュースとかね、もうご覧になって知ってくださってる方もいるかと思うんですけど、たくさんご心配をおかけしました。私の体調不良で卒業公演の方が延期になってしまい、もう本当にたくさんの方にご迷惑とご心配をおかけしてすみませんでした。卒業公演の前々日の夜ぐらいからちょっと体調がおかしくて、もうすぐに PCR 検査もしてもらって、で陰性って出たんですけど、本当にもうただの風邪を引いてしまって、ちょっとバタバタ忙しかったのもあって疲れが出ちゃったのかなって、もう気抜けの早すぎなって思ったんですけど、そう体調不良を起こしてしまいまして、でまあ時期のこととか今の状況とかも考えて、卒業公演の日にはもうほとんど体調戻ってたんですけど、まあ大事を取って延期っていう形にしようって、最後綺麗に終わりたいし、やっぱり万全な状態で迎えた方がいいし、卒業を延期にさせていただくことになりました。ということで、もうしばらくアイドルをさせていただきます。現在アイドル留年中です。もう本当に何やってんのと思って、私結構ここぞって時に体調崩す傾向にあって、なんかミュージックビデオの撮影の時にインフルエンザになったりとか過去にもあったんですけど、でもね握手会とかはね1回も休んだことがなかったから、すごい悔しかったです。本当にごめんなさい。もうすっかり元気になって、でも12月もともとお仕事をほとんどしないで1回しっかり休もうっていう期間を設けてたんですよ。で、まあ、1月から始動しようっていう考えだったんですけど、まあアイドルもまだ延期ということで、ちょこちょこお仕事をもう一回入れ直してもらって、家でゆっくり過ごしてたんですけど、ここ数日何しようって感じで、動画も本当は1月ぐらいまでお休みしようと思ってて、卒業して個人の活動がちゃんと始まってから動画も再開しようってずっと思ってたんですけど、することないなと思って、もう動画再開しようと思って撮ってます。でね、ちょっと聞いてもらう、もうこっから普通の雑談動画なんですけど、やることないから料理とかしてるんですけど、今まだお昼の12時過ぎとかなんですけどね、スーパーに行ってお肉が美味しそうと思ってお肉買ったんですよ。なんかそしたらちょっと見てもらっていい？これもう一人で何やってんのって感じやねんけどさ、ガチ料理始めました。スーパーの安いお肉と、これなんかアマゾンで買ったトリュフ塩で、オクラともやしとエリンギとズッキーニを炒めました。いやなんか何やってんのって思い出して動画回そうと思って、まあ皆さんに元気な報告もしたかったので今動画を回しております。ということでいただきます。アイドル卒業かと思うたんびにちょっと寂しかったんですよ。やっぱりなんかその気持ちがちょっと出すぎたな。美味しいズッキーニ、トリュフ塩につけて、うまい。よかった元気になって。なんか自粛期間とかも一回熱出したりとかして、その時も PCR 検査とかしたんですけど、割とね体弱くて、気が抜けると本当にね風邪をひくんですよ。もうちっちゃい時からもうすぐ熱出してたから、熱出すことなんて本当に日常茶飯事なんですけど、私はこの時期ねちょっと体調崩すと本当に厄介なので、免疫力高めないとと思って。でもさ一人でいるとさ、ご飯も適当になっちゃうからさ、自粛期間は頑張って料理してたんですけど、お仕事再開してからは特にお昼ご飯とかはめっちゃ適当に済ますことが多くて、もう冷凍うどんチンしてなんかかけて食べるとかだったんで、ちょっと良くないなと思って、昨日は一人でお昼に親子丼したんですけど、なんか甘みが出ないなと思って、ずっとなんでこんな甘みが出へんやろうと思って、なんか砂糖入れたりみりん入れたりとかしてたんですけど、玉ねぎ入れ忘れててんな。なんかこの前も肉じゃが作ろうと思って、アク出へんなと思ったら肉買い忘れてたし、なんかそういうの多いからほんまに私の料理信用ならんけど、今日のは美味しくできました。まあ焼いてかけてるだけやからな。でも一人暮らしだとさ難しくないですか皆さん、食材使い切らんよな。でもね本当に早く落ち着いたらいいのにな、また流行ってるもんなコロナ、気をつけましょうね皆さん。でも今年はマジでよく体壊した、胃腸炎とかにもなったしな。まあね忙しいとどうしても免疫力低下するからな、最近はねもう10時ぐらいにお布団入るようにしてます。でももともとが夜行性やったからお布団入っても全然寝れへんのよね。おいしい、めちゃ元気なんですよ本当に。元気すぎてずっと片付けしてる。そうだ、もともと11月30日の卒業公演で告知しようと思ってたんですけど、あと卒コンでも軽く告知させていただいたんですけど、12月9日に私の卒業記念のエッセイ本が発売されます。で表紙とタイトルが解禁になったんですけど、こちらでーす。アイドル10年やってわかった私が主人公として生き抜く方法っていう本なんですけど、アイドル10年間で語ってこなかったこととか気づいたこととかこれからのこととかをこの本では
お話ししてます。何回もねライターさんと話し合って、結構これに時間をかけて出す本なので、アイドルになりたい人に読んでほしい本とかではなくて、本当にいろんなこと書いてて、幼少期とか NMB に入る前のこととか NMB の初期のこととか、本当にこの本に全て書いてあるんじゃないかなって。私の今までの人生とかこれからのことも、今私が考えてること、この10年で培ったものとか、やっぱ大人数グループにいるから、なんかそこで生き抜くね方法とかってすごい難しかったんですけど、私も本当に山あり谷ありのアイドル人生だったので、そこで気づいたこととか、この YouTube を始めていろいろ変わったこととかも、今までファンの皆さんには語ってこなかったこととかも結構書いてるので、ぜひ見ていただきたいなって思います。私自身もこの本を出すにあたっていろいろ自分の考えを整理できたし、これからのことも整理できたし、やってよかったなってすごく思うので、生きてるとさ本当に悩むこともすごい多いじゃないですか。私もこう世間的にはポジティブに見えてるかもしれないんですけど、割と悩みやすいとこがあるから、その中でも自分が楽しんで生きられる方法を今まですごく考えてきたので、なんか悩んでる人とか、なんか私生活に役立つこととかも書いてると思うので、ぜひチェックしてほしいです。この前出したアイドル10年間で分かった一番崩れない漏れるメイクって動画、急上昇乗ってて嬉しかった。久々に動画が伸びてて、なんかせっかく延期になったし、そっち系の動画出したいけど、なんかリクエストとかあればぜひ言っていただきたいです。もともと12月その休もうと思ってたのも、事務所の人に一旦ゆっくり休んでみたらって言われて、働く気割とまんまやったけど、あ、休んでもいいやと思って、なんか私その休むってことをなんか今までしてこなかったかあんま分からなくて、プライベートを楽しむってことやってみようと思ってたんですけど、予定もそんなに入ってなくて12月本当にだから家でぼーっと過ごすことになってたと思うから、 YouTube やってる方が楽しいなと思ったから、やっぱ仕事好きなんやと思う。本当に何でも仕事とリンクさせちゃうというか、これ仕事にやったらどうやって生きるやろとか考えちゃうから、切り替えられへんやろな。でもなんかプライベートを楽しむこともちゃんと知りたいなって思うんですけど、なんせ10年アイドルやってきたから、どうやってプライベート遊ぶのか分かる。中学校の時の学校終わりにイオンまで自転車で行ってプリクラ撮るぐらいしか知らん。まあそれは嘘やけど、ほんでもご飯行くとか以外に遊ぶってなんなんやろって考えた時にあんまり分からへんの。地方とかも旅行で行ったことが本当に小学生の時ぐらいしかなくて、あとはもうお仕事で沖縄とかもいっぱい連れてもらったり、北海道とかもね連れてもらったりしてたから、でもお仕事で行ってもメンバーとしてやからもう十分楽しいんですよ。これ自分で旅行しに行こうってあんま思ったことないねんの。休みも分かんないしね、そもそも旅行ってどうやって予約するんやろって感じやしね。これからちょっと知っていかないといけないことが多いなって思ってる自分は、ということでごちそうさまでした。もう昼間っから一人で何してんねやろ、もう嫌やわ。でもご飯一人で食べるの嫌いやからね、こういうご飯食べながら動画みたいなの増やしていこう。誰かと喋りながらやったら楽しく食べれる。まあこれもカメラに向かって一人で喋ってだけやねんけど。でも後からみんながコメントくれたらさ嬉しいやん。美味しかった。あ、でもアマゾンでトリュフ塩おすすめ。なんか何につけてもなんか高級な味になるから。結構美味しいしおすすめです、ね、さあということで、本当に改めまして皆さんも卒業公演が延期になってしまい、たくさんご心配とご迷惑をおかけしてすみませんでしたね。こんな緩い動画の中で申し訳ないんですけど、でもまあ動画の方もやっぱりこのまま再開していこうと思います。で、卒業公演の日程の方もちょっとまだ決まっていなくて、もうしばらく NMB48 をしたあかりとして温かく見守ってくださると嬉しいなっていう風に思います。アイドルあかりんが延期ということで、何か見たい企画とかあればぜひリクエストください。お待ちしております。はい、ということで今日も見ていただきありがとうございました。この動画が良かったと思った方はぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ではまた次回の動画もお楽しみに。あかりんことスターあかりでした。バイバーイ。